きました、四日市山城ね、山城駅ですね。そう、これでね、山城、まあ、普通だと山城とかね、山城とかに見込んだところですけど、四日市の場合はこれで山城ってなりますね。まあ、あの古い人やと富田山城有料道路とかね、有料道路とかもあったんで、結構名前は知ってる人も多いんじゃないでしょうかね。お餅とだでだいぶ顔が違うんやな。こんな感じでとことこと電車行きますよと、ね、西藤原方面にずっと行くんですけど、で山城駅はね、駅舎、建て替えてますんでね、ちょっと新しいですけどね。平津駅はだいぶあれですね、昔ながらの感じですね。ちょっと帰りに通らせてもらえれたら、またちょっと通らせてもらおうかな。どっちにしろだってね、ジャスコの案内があって貢献ですからね、すごいですよね。でこれなんかだいぶ電気入っとるけど、あ、すみません、いるか、はい、ごめんね、お願いします。はい、さてこと行きました山城駅ね、こんな感じで駅前からね、イオンモールの方とかにも走っていく、バスとかもあるんで、まあイオンモール、東院のねイオンに行く時なんかに便利ですよね。まあただ三義鉄道の、あ、でも近鉄の駅からはちょっと遠いもんな、富田のジャスコはね、イオン来たね、まあちょっと遠いですけど、でこっからも歩いて行ける距離にあるらしいんですよ、桜神社がね。そう、今回は受験生応援しないといけませんからね。結構細いな、ここね、あ、ここか、あ、ほんと近い。めっちゃ工事はどうやったみたいで、白線がグラグラですけど、まあ、これから本線引くんでしょうね。よいしょ、これ、あ、これだ、大変取りにくいところですけど、これね、旧字体ですけど、ね、桜神社ということですね。よいしょ、へぇ、おお、なんだこれ、あれ、これなかなか高いな、なんだこの崖、こんな急な階段初めて見たんやけど、あ、でも結構しめながらとかも綺麗に飾り直してありますね。いやいやいや、すごい急だなこれ、平面でこれですもんね。いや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 、これね、実際に立ってみてください。本当に壁に段がついてる感じです。うわ、これ、今までの中で一番急じゃないかな。うわ、多分この角度はこうやって見たらええ、そんなって思うかもしれませんけどね。これ一段一段めちゃくちゃ高いっすよ。うわ、すげえ。なんだこれ。これ凄まじく高いぞ。うわぁ、だってこの角度ですよ。この角度って言って分かりにくいかな。だって平行がここですもんね。アンドとかだって立てますよね。うわぁ、これがすごい険しいぞ。ああ、思ったよりも、これは撮影が、うわ、いや、これちょっと、なかなかさ、おぉ、桜を咲かせる。あ、こっから、階段、また古い。段差が、ちょっと、イレギュラーですね。うわ、うわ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 。これすげえわ。予想以上に、よいしょ。おぉ、見えてきた。すげえ。
ちょっと思ったよりきつかったな。よし、ということで、はい、着きましたね。うわ、本当にこれだけ起きたら転落しそう。すごいな。これ、お百度石、あ、これあれか、回すやつ、あ、すごい回すやつや。これは後期2600年記念ですから、1940年ですかね、後期2600年ですかね。戦前のあれですね。すごいな。あ、シンプルにあれですね、視線もなく、ここのところで奉納すれば、お参りしましょう。じゃあ早速ね、うちの視聴者様のね、あ、でもやっぱ桜だから、やっぱこういう合格ネタあるんですね。すごいですね。あ、だから今の時期だったらやっぱしあれですね、あのいろんな資格のやつもね、そう、合格ってありますからね。あんまテラスを見た、お、姫の向こうとか、山城のやつ、うん、なんでこの辺りで桜なんですね。桜地区ね、桜町とかっていうのが別で四日市町あるんですけど、あっちじゃなくてこの下野地区の方にあるっていうのも面白いですよね。どうしたら承認し7年の山城署趣味の石で旧社籍に分子し桜神社となってますよと。へー、そうなんですね。富士山本宮浅間大社の分身、あ、ちょうどあれですよ。ですからその佐久神社がある方面ですね。ああ、結構そんなゆかりなんかもあるんですね。よかったよかった、いいチョイスだったんじゃないですか。じゃあちょっと早速お参りしときましょう。さあ、とりあえずね、お祈りも、無事済みまして、ちょっとぐるっと見ようかな。帰り、あ、こっから橋からも降りれるんや。こっちの方のが楽かもしれんやんな。さっきの階段相当急だもん。セミも飛ぶ。なんか合格絡みネタあるのかな。ここはまた別で、あ、こんな桜もありますし、すごい奥にこんなね、社もあって、これは山神、山を越え谷を越えてね、事件活動にね専念してもらわないといけませんね。このね山を乗り越えて、ぜひね、うちの視聴者様皆様にね合格を祈願しましょうということですね。さあ、無事お参りをさせて、でも結構大きい木とかもあるし、結構見応えありますね。帽子がもう一個あるのかな。それは、あ、お札のね、奉納所なんだ。こんな感じになってるんですね。大事なんですね。やっぱこういう真摯の心得なんだ。あ、これちょっとメモしとこう。ね、真摯の心得。礼拝の間隔はできるだけ空けましょう。で、祭典中は常時換気を心がけて、会食形式を避け、家に持ち帰れるものについて、はい。で、よく手が触れる場所やものは事前消毒する。神楽や、歌舞伎、歌うの前の放送の際は十分な距離となど飛沫感染に気をつけましょう。止水はできるだけ流水を使用し、ひしゃくを使わないようにしましょう。ひしゃくだいぶなくなりましたよね、本当に。祭典中はマスクをつけたままでも構いませんと。そうですね、マスクをつけてても無礼にはなりませんよと、いう、これを神社に貼ってあるんだから、これちゃんとした神社本庁のあれでしょうね、公式の、案内でございますからね、これで大丈夫らしいです。はい、まあ、神社本庁が言うんですから、それで大丈夫なんです。はい、ね、ということで、あ、そうや、俺今向こうから行こうかって言っとったけど、なんか虫がすごい多そうなんで、ちょっとやちょっとじゃなさそうなんで、ちょっとこの崖行きましょうか。うわー、これすごい、すっごい崖だな本当に。で、本当ならね、
すぐそこに、マックスバリューとか青木あるんでね、まあ、青木スーパーじゃなくてね、ドラッグは複数の青木ね、あるんで、まあ飲み物買っとくかなと思ったんですけど、ちょっとね、道がめちゃくちゃ細いんでね、ちょっと歩いていくのちょっと怖いんで、もうそこの自販機で買ってね、戻りましょう。いや、これほんと、いやー、これ歩くの、多分、何、なんか今、走ったよね。なんかいるよね。なんかいたね。あ、なんかいる。捕らえられた？あ、いた。なんだ、めっちゃ神秘的な色のトカゲですかね。にしては尻尾がすごい神秘的な色ですね。これなんかご利益ありそうじゃないですか。なんだこんな尻尾の色してるんだろう。すごいな。これはきっといい旅になるんじゃないですか。きっとあのトカゲ、多分なんか、神聖なトカゲですよ。だってあんな色、尻尾のトカゲ見たことないもん。めっちゃ綺麗でしたね。きっとこのトカゲを見たね、一応トカゲの種類調べておきますけど、もしこれで生物の、センター試験でね、このトカゲ出るかもしれませんからね。カラーじゃなかったら絶対わからんでしょうけど。あ、もうね、登るの大変な方用にここにもお賽銭箱があったんや。まあ、そうですね、これはちょっと、お年を取ったら私も60超えたらきつそうな気がする。うん、ということで、無事お参りも済ませましたし、さあ次は柵ですよ。桜はまで開きました、ね、何これ、岡崎市、石区、石匠新、お、まさかちょうど岡崎のネタがこんなとこにあるとは。せっかく岡崎行くんやから、ちょっと調べてみましょう、これ。新見さん。石屋さんなんでしょうね。新見の石屋さんっていうのがあるらしいですね。これは昭和43年。昭和43年だったら、はい、あれでしょうね。思わぬところにありましたね。ね、これ、本当に仕込みではなく、たまたま、その、岡崎に行くっていうのは、単にあれなんですけどね、昨日、お酒飲みながらね、夜ね、晩酌をしてるときに、ちょうど、東海オンエアさんのね、プレミア公開の動画が公開されとって、それずっと見て、なんかでね、飲んどって、その時にね、なんか、いろいろ、企画のね、話とかが出とって、もう、うちも明日、岡崎行きたくなったなって言って、明日岡崎に行こうってね、ちらっと、書いちゃったんですよね。まあ、それをね、何がしてるかわかりませんけど、やっぱしね、書いたからにはね、行かんといかんやろ、ということでね、あ、ちょうどイオンモールに行くやつも来てるんだ。で、飲み物も買ってこうかな。